皆様こんにちは、南谷龍です。今日は4回目のワンポイントということになります。いろいろ考えたんですけどもね、今日はちょっとスタンダードな曲でいってみたいと思います。美空ひばりさんの川の流れのようにという歌ですね。皆さんよくご存知の歌でね、今更あーな顔だとね、アドバイスなんておこがましいんですけどもね、自分なりのちょっと気がついたところやってみたいと思います。歩いてきた細く長いこの道、ここの知らずのら、ここにちょっと気持ちアクセントつきましょうかね。しらしらしら、この図はね、そっとそっとお腹の力でタッと止めましょう。しらずしらずですね。しらずって止めるんじゃなくて、しらず、その次も同じです。しらずしらず、お腹の力で、お腹で力でガッと止めます。知らず歩いてきた、歩いてきたのところの歩いてのい、ここのところちょっと気持ちね、なんていうんですかね、グルスダンみたいな形でしょうかね。歩い歩いい、歩いてきた、歩いてきた、歩いてきた、細く長い語りの第一楽節の部分ですね。細く長いこの道、細く長い長い、細く長い長い、細く長いこの道。ここのこの道の実のところ、この実、この譜面ではこの道ですけども、ここのところちょっとここもグリスダウンさせて、この道この道、一緒にやってみましょうか。細く長いこの道からいってみましょうね。細く長いこの道、そうですね。振り返れか、振り返れば、ここまでが一つフレーズですから、ここのところ振りかって切らないでね、振り返れば、この場で音を止めます。ここもやっぱり同じように、レのところにアクセント、場をガンと押してね、あの中でね、グッとね、置く感じでね、振り返れば、振り返れば、ばば、そうですね。遥か遠く、ここも同じです。遥か遠くの雲ね、そっと置く感じね。遥か遠く、ふるさとが見える。ふるさとが見える。ここまでがね、語りの部分ですね。その後、でこぼこ道や、ここからね、サビに入っていきますね。ここからは、思いっきり前、ダーンと出していきましょう。スケール感を持ってね。ここのところね、でこぼこのところではね、反拍引っ掛けですね。でこでこ、ここにアクセントします。でこぼこ道や、もう一回目指しましょう。でこぼこ道や、でこと1オクターブ上にね、ボーンっていってます。ですからこうボーンと出してみましょう。いきますね。でこぼこ道や、ここのところは道や、低めないで前に出します。道や曲がりくねた道、ここは前に出すだけですね。曲がりくねった道の曲がりく、うこのう母音のうは上がります。曲がりくねた道、でこぼこ道や、曲がりくねった道やってみましょうか。その後ですね、地図さえない空
れもまたのところは半音進行で、それもまた人生、地図さえないから、地図さえない、それもまた人生。この人生の意はずっと伸ばしていきましょう。また2回目のサビになります。これがスケール感を持ってね、川の流れのように、ここの川の流れのように、譜面はようになってますけど、このようのあとの2をねちょっと早めに持っていきましょうか。ように手の音でいいんですけども、気持ちスタッカートの方がいいですよね。感じが変わりましてね、ゆるやかに、いくつも時代は過ぎて、ここも思いっきり前に出していきましょうかね。いくつも時代は過ぎて、2回目のまたあが入ります。思いっきり前だーとスケール感を持って前に出しましょう。川の流れのように、このようにも同じくちょっと2を早めに、ように、トメドマーク、このトメドマークのトとメもちょっとスタッカートめに、トメドなく、空が黄昏に染まるだけ、染まるだけ、染まるだけ、まあ、とにかくサビからあとはね、まったーと壮大にスケール感を持って出していきましょうね。最初の語りの部分だけはね、そんなに前出さないでね、ちょっと低めにいってみましょう。じゃあまあそんな感じで今日は、よろしくお願いしますね。どうもありがとうございました。Oh,